普段からお客さん少なかったでしょ。うん、すごく昨日はバカ混みだったの。昨日と今日とで半分が良かったよねって喋ってたの。昨日も一緒に働いてたり、昨日が混みすぎてて、台風っぽくなってきたね。なんか台風ですかね。さっきね、そんなことなかった。